密傭兵レイブ、打剣というのを訂正しましょう。この機体は貴様は駆除すべき害獣だ。機体情報を解析。AAP-07 アーキバスバルデウス搭乗者ベスパー2スネイルです。して吸い上げたコールです。こんなもので焼かれては困る。ジオハン・サルドも先導したのもまあいいでしょう。だが貴様はこの私を奇妙を殺そうとした。害獣め、駆除以外の選択肢はない。戦場には演出レイ第二艦隊全滅です。捉えきれません。敵意識も損もしている。弾幕を張って押し切れ。戦友、調子はどうだ。こちらはそうだな、なんとかするさ。スネイルは伊達にベスパー上位じゃない。油断するなよ。エネルギー出力をさらに引き上げています。消えろ害獣。裏切り者の第4隊長、頭の悪い上層部。そして何より火種をまき散らすルービコンの害獣。どいつもこいつもこの私を苛立たせる。死んで平服しろ。私こそが金曜だ。リテンダンス残り 50%。残り 30%。損傷拡大しています。光っている。機関が持ちません。極限を持たせ電気投入しろ。分かってはいたな。骨が折れるな戦友。だが君はやり遂げるのだろう。私も恥じない戦いをするまでだ。やり方が私は金曜だぞ。そのプランをベスパー2スネイルの撃破を確認しました。終わったか戦友。こちらもどうにか片付いた。ロストの機体反応が消失。ネイブ、まだ終わりではないようです。サイレムと撃墜を急ぎましょう。